ハヤトマッハプロレスワールドへようこそ。本日は藤波対平成維新軍5番勝負について触れてまいります。プロレス界に維新の風を吹かすべく7人の侍が集結。まずは藤波辰巳をおびき寄せることに成功。藤波辰巳対平成維新軍5番勝負が企画されました。まずは第1戦、11月20日後楽園ホールグレート歌舞伎戦。歌舞伎の奮闘が光るも最後は藤波に敗れました。第2戦、11月24日札幌中島体育センター小原道義戦。藤波がレフリーストップで小原に勝ちました。第3戦、12月9日古賀スポーツセンター青柳正史戦、レフリーストップで藤波が勝ちました。第4戦、12月10日愛知県体育館木村健吾戦、ドラゴンスープレックスで藤波が勝ちました。第5戦、12月3日大阪府立体育会館越中指導戦、エビ固めで藤波が勝っています。試合は藤波の5連勝、平成維新軍の5連敗に終わりました。意気消沈の維新軍控え室ですが、維新の風を吹かすべくもう一度強い団結を示しました。最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。本日は藤波対平成維新軍5番勝負について触れてまいりました。